舞姫、長い花風。王、ローザ・トリアニ。リオンのオペラ座、第一の舞姫、ローザ・トリアニ。我初めて、番組の面に、プルミエール・ダンスーズなる位付けせし、君が名を読みしとき。王、ローザ・トリアニ。我は、暖かき、イタリアより来ませし、姫かと疑いぬ。君がふくやかなる長き表は、 誰が目にも孫を語らなきフランスの姫ならざりしか舞台に出るフランスのかかる芸妓家はこのみてイタリア綴りの芸名を用いると覚えイタリア綴りはまこと耳に爽やかになりオーローザ・トリアにそも我の初めて君を見祭りしはその年の秋君がまだリヨン施設のオペラ座の舞台にいでたまわざる前なりし ローン川に横たわる橋橋のたもとに、その年の初演奏はワグナーのワルッキール、次の夜には、グノーがフォーストとの予告は入れたり、我は初めて見るリヨンのオペラ、パリのそれに比べばや、人より先に良き席を縁として、本屋、小間物屋の店、観光場のごとく連なりし、劇場の柱太き回廊を、札売る方に進みゆきしとき。 我は初めて君を見祭りしになり、オーローザトリアに、その時、君は形あまり大ならざる棒を、後ろざまに、いとも派手なる弁慶じまなす薄い路地の散歩着を着たま犬。夕暮れの急ぐ日と、狭き回廊を押し合いゆく中に、君が衣服のしまがらのいかに我が目を引きたりし、君は恋の絵はがき売る店先に、 大名と立ちて語りたもう。我は近く寄り進みて、君が表を見守りき、王ローザトリアに。君が表は恐ろしきまで美しく、頬のべに、唇のべに似て飾られき。恐ろしきまで美しとは、かかる化粧の技は、よく物事わきまえぬ妻、娘の夢企て及ぶべきところならねば。何とは言わん、我にして もし束縛の富を投げうたしめば、今宵を待たず、君と共に一杯の美酒を傾けうべしと思いぬ。妄想はたちまち、我が欲深き目をひたすら君が衣服に包まれし、携帯のイミジさにうつらしめぬ。肩より腰、かかるイミジキ肉の誇りは、上に追われ、餌に疲れし、世の常の遊び女には見うべからず。 幸ありしを我は我は戦士の剣をエヴァやと狼のごとく君が立ち去る後に従いぬ君が姿は回廊を後に暗く狭き楽屋の戸口に消えぬそこには大道具のかき割りを積みたる荷車ありきおおローザ・トリアニ我は初めてここに君がフランスの芸壇に出るアルチスとなることを悟りぬお呼びもつかぬ 我が望みの儚さを悲しみぬ。ワル・キールの夜には、ワグナーの堅くななることよ。バレエなければ、我はいたずらに、ソプラノの姿より、数多きい女戦士の一人一人を見守りぬ。フォーストの夜に至りて、我はようやく君を見いだし得たり。4幕目、イザナイの魔の岩屋にて、めくるめく優先屈の舞台、絶えなる額の根につれて、 現れいでしとき君は赤き明かりのもとにあまた居並び、横りたる幼女の頭に立ちたまいき、君はすき見ゆる霞のごとき薄物の下に肉食したる眉をつけたまいたれば、君が二の腕、太もものいずくのあたりまでぞ、ただ一人君を寝部屋に弔う人のまことに触れうべき自然の絹にして、どこのあたりまでぞ。 君が香りをいたずらに、夜ごと楽屋のオーナーの剥ぎ取るべき、作りし肌へなるべきか。かくも我が目は騒乱されぬ。かくも我が血は、君が獅子村を死体に来。おう、ローザトリアに。我はかくして、バレエの一場ありて、君いでるオペラといえば、聞くべき音楽の一節をだも、聞くこと当たわずなりぬ。春風のかぐわしき瓶の、 もつれをもてあそぶがごとき律ありて、およそ微妙なる感能の極度を動かすバレエの曲につれ、君はつま先立ちて、鳥のごとくに舞台を飛び回り、曲の一節ごとに裾を蹴って足を上げ、手をかざして両の脇をうかがわしむ。あるときは身を空にひねりて、雲の下根に横たわるがごとく、あるときは地にかがわりて、 ベヌスのラゾ像のごとく、座れる腰に言いがたき曲線の美を示す。ああ、この妖艶なる君が形態はいかなる時我が心より消えることをうべき、もしその消えうべき時ありとなさば、そは、ただ我にして君を我がアルコーブの帳の陰に引き入れしめ、我が手、我が唇をして、親しく君が肉の上に触れしめんゆべんのみ。 とげたる望みの恐ろしさはいかなる強き夢をも破りぬべし。我は貧しかりき。去れば我幸不可借りき。おう、ローザ・トリアニ。我は君を愛す。ローザが腕よ。ローザが胸よ。ローザがもよ。ローザが肩よ。おう、ローザ・トリアニ。リオンのオペラ座第一の舞姫。ローザ・トリアニ。